できてる。あちち。お、ちょっと。いい感じじゃないですか。出るかな。出はんっぽい。完全にできてる。これ。あ、カレー。うわ。うまっ。うん。ほら。うん。あ、めっちゃ美味しいじゃん。ついけど美味しい。見ます。ご視聴ありがとうございました。すっごく暑い日でしたが、タープに助けられ、夏野菜カレーも美味しくいただけ、大満足です。では、次週は息子と海キャンプでお会いいたしましょう。ムムリクでした。